キーが見つかったのなら行動を開始しよう。エレベーターの権限はあっちにある操作台で解除できる。行くぞ。待て、最上層のエレベーターの入り口だけ起動させた。そこから行くぞ。レギオンがエレベーターを使って主制御部分に侵入することは絶対に避けなければならない。俺はカインの安全を最優先する必要がある。だから貴様らには少しだけ回り道してもらう。苦労をかけるな。貴様らってどういうこと？アーランは一緒じゃないの？俺は思うように動けない。貴様らの足を引っ張ってしまうだろう。俺はここに残って、そっちが無事に到着した後に再度権限を封じる。その心配は必要ない。エレベーターの権限は主制御部分からでも操作できるのだろう。そうだよ、うちら二人でここまで来れたんだから。それに炭鉱もいるんだし、そこまでしなくても大丈夫。半物質レギオンはうちらに任せて、アーランは自分のことだけに集中すればいいよ。ありがとう。今更後悔しても遅い。うちに出くわすなんてついや。始めようか。生死虚実、一年のマナリ、同点元気、超無一角。うちの出番。ほら、即戦即決で行こう。あんたの番だよ。争いに意味はない。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。
チが閉まっている。ああ、これで多少は敵を足止めできる。出くわすなんてついてないね。動かないでね。今祝福してあげるから。始めようか。くらえ。逃がさない。どけ、騒ぎを起こす。うちの出番。うち、今回は足を引っ張ってないでしょ。ねえ、このキラキラしたのってまさか光栄水？スターピースカンパニーにしかないやつだよね。いや、光栄水はガーデンオブリコレクションの技術だ。記憶を身につけることができるため、かなりの力を持つ強化型の器物だと言われている。カンパニーが大金を支払って利用権を購入したらしいが、ヘルタはどうやってこれを手に入れたのか。これら光栄水の入手先はどれも真っ当だ。だが俺の口からはここまでしか言えない。とりあえず身につけてみろ。戦いの役に立つ。着いたの？あんまり敵に遭遇しなかったね。あ、声に出して言っちゃうとヤバい気がしてきた。成長したということだな、美月。下手に動くな。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。ふっはっ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。下手に動くな。Thank you.
ね。争いに意味はない。痛くも痒くもない。逃がさない。うちの出番。いや、即戦即決でいこう。やっ、殴ったね。ルールは破るためにある。一撃で沈める。今さら後悔しても遅い。今だ。痛くも痒くもない。逃がさない。真面目に行こっか。うちのとっておきを食らえ。生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無意企画。うちに出くわすなんてついてないね。ほら、始めようか。どけ。ちょっと負けたからって仲間を呼ぶのはずるくない？行くぞ。毎度こんなスリルを味わうなんて。まあ帰ってこられたし、結果オーライね。美月ちゃん、タンコ、お疲れ様。姫子、もっと早く来て。最後に相手した半物質レギオンはバッタみたいだったんだよ。うちは弓を使ってるし、すごく苦労したんだからね。早く来ても意味がないわよ。私のレールガンなら確かに一掃できるけど、ヘルタが戻ってきて宇宙ステーションの現状を見たら絶対に私を責めるでしょ。大丈夫？アーラン、アスターが心配していたわよ。大した怪我じゃない。傷口に包帯を巻けばいい。感謝する。俺は先にアスター所長に状況を報告しに行く。じゃあな。はじめまして、私は姫子、請求列車のナビゲーターよ。つまり列車の全行動は姫子の言う通りってこと。ここまで来る間、美月ちゃんに迷惑をかけられなかった？あんた、ちゃんと考えてから答えてよね。うちらは若いんだよ。はつらつと前に突き進むべきでしょ。この人結構見る目があるよね。でしょ、タンコ。俺には黙秘権がある。若者はすぐに打ち解けるわね。あんたたちもう仲良くなってるじゃない。行くわよ。アスターがあんたたちを心配してるわ。
どうしよう。さっき他の人が収容部分にもモンスターがいるって言ってた。私がカポにあげたプレゼントが応用物理科の分析室に残ってるんだ。言っておくけど、今回宇宙ステーションを襲撃したモンスターは数十種だよ。中にはステーションのリストに記録されてない新型もいた。うるさい、そんな話嫌だ。ああ、お前何歳になったんだよ。まだ子供みたいじゃないか。もう泣くなよ。モンスターの真似してあげようか。うわは正常。テレメトリ信号の周波数は高いわ。平均水準を必ず維持して。予測によるとレギオンの攻撃は10倍以上ある。みんな持ちこたえるのよ。アスター社長、戻ったよ。はあ、みんな無事ならよかった。アーランもさっき戻ってきて収容部分でのことを教えてくれたわ。それに彼の傷、あなたたちが助けてくれたおかげね。災害発生時、ステーションの最も貴重な資産はスタッフであることを身をもって実感するわ。はあ、不測の事態への備えがあまりにも不十分だった。セキュリティや戦闘員の育成もおろそかだったわ。でもあなたたち請求列車の乗員はみんな非凡な能力がある。今の宇宙ステーションの状況はどうだ？今のところ状況はコントロールできているわ。セキュリティシステムの被害は軽微で、侵入者もほんの一部のコアデータを書き換えただけだから修復は簡単だった。潜在的なリスクはスタッフたちにあるわ。彼らはミス・ヘルタをとても信頼していて、宇宙ステーションがレギオンに制圧されるなんて考えもしていなかったのよ。肉体的な傷よりも精神的なパニックの方が恐ろしいでしょ。私たちがスタッフと話してみるわ。こんな時に宇宙ステーション内で再び予想外のことが起きるなんて誰も望んでいないもの。ヘルタには連絡した？何回もメールを出したけど音沙汰なしよ。姫子さんも彼女のことをよく知っているでしょ。宇宙ステーションは彼女の追従者と器物の倉庫でしかないわ。全く気にかけていないの。思った通りね。大丈夫、私の方からもヘルタにメールを送るわ。彼女が欲しがっていた器物を持ってきたってね。これなら彼女を引きつけることができるでしょ。それはとても助かるわ。こんにちは。何か知りたいことがあるの？ここは宇宙ステーションヘルタ。もちろんその所有権は偉大なるミス・ヘルタにあるわ。ヘルタはもともと器物と異物の保管庫として作られたの。でもミス・ヘルタの追従者たちが管理と研究に参加して、ここは次第に科学研究基地になっていった。あなたたちが通り抜けてきた収容部分には多くの器物と異物が収蔵されていて、研究の中心的な場所になっているわ。今私たちがいるのは主制御部分で、宇宙ステーションの制御中枢よ。このステーション内にはミス・ヘルタのプライベートルームがあって、中には最も貴重で軽微で危険な収集品があると言われている。彼女の性格からして
その可能性は高いわ。はあ、彼女はほとんどのことを所長の私に言っていないのよ。私は宇宙ステーションヘルタの所長。でも実際はミスヘルタの代わりにここを管理するだけの人間よ。ミスヘルタは天才だけど、バラバラのスタッフを管理したり、宇宙ステーションを代表して直接かつ丁寧に博識学会の難癖に対応することは彼女の能力を超えているの。たまたまその部分は私が大社に向いていたのよ。学者たちの対応は家の口うるさい老いぼれたちより簡単なの。彼らがいくら天文学はあくまで観測の学問であり経済的な価値を生み出すものではないと口にしても、ミスヘルタを目の前にして同じことを言えるかしら。たとえどんな難題でもミスヘルタの意思だって言えばいいのよ。ヘルタ本人こそ知識の価値の象徴だもの。彼女のおかげで私は星を数えながら寝られるのよ。そうじゃないとかえって家業を継がないといけなかった。考えるだけでも恐ろしいわ。アーランは休憩区で傷の手当てをしてるわ。彼は自分の限界をよく知ってる。もしまだ痩せ我慢をするのなら後でちゃんと叱らないとね。私結構怒ってるのよ。スタッフ全員の避難が終わっているのに彼は命令を聞かず、もう一度収容部分を捜索すると言って譲らなかった。彼が誰一人として犠牲にしたくないのは理解できるわ。防衛課は彼にとってただの仕事じゃない。アーランは怪我をしても気にしないの。彼は他人を守れるかどうかだけを気にする。そうして初めて認めてもらえると感じているの。彼の気持ちもわからなくはないけど、やっぱり自分を大切にしてほしいのよ。ミス・ヘルタね。彼女は天才クラブの会員で、知恵のアイオンお気に入りの天の長寿よ。ヌースが誕生して以来そんな人間は84人しかいないわ。だからミス・ヘルタはとても気まぐれで、興味のあることしかやらないし、興味がなくなったらすぐに離れるの。この宇宙ステーションもその産物なのよ。少し前に彼女の原稿を参考資料として借りたわ。まだ主制御部分にあるはずよ。興味があるのなら見てみてね。あなたとのおしゃべりで少し気分が落ち着いたわ。やっぱり人との交流は気分を向上させるのね。のケアはお願いね。何か質問があれば私や姫子さんに聞いて。どうしたのかしら。興味津々のようね。宇宙を走る列車よ。もっと言えば星宮列車は開拓のアイオンのアキビリがかつて乗っていた列車なの。開拓、アイオン、アキビリが何なのかについてはここのことが落ち着いてから話すわね。いきなりたくさんの名詞を言われても困るでしょ。光塩水はガーデンオブリコレクションが発明したものよ。記憶のアイオンの追従者たちは記憶の断片を抽出して光塩水を作り保存することに成功した。もう分かったでしょ。光塩水が記憶を残すことができるなら経験や能力も残せる。だから光塩水は非常に貴重な器物で、スターピースカンパニーでは二級完成の流通商品なのよ。私が知る限りスターピースカンパニーだけがガーデンオブリコレクション公認の光塩水化技術を獲得しているわ。ヘルタが彼らとどんな交渉をしたのかわからないけど、
彼女の性格からしておそらく正規の方法ではない。どの公園水も大切にするのよ。それらは元の持ち主にとってはとても大切な記憶なのだから。私はあんたについて何も知らないわ。でもその雰囲気には覚えがある。あんたに関して心当たりはあるけど、確証が何もないから、今はこの小さな秘密は秘めたままにしておくわね。自分の過去がそんなに気になる？あんたは過去より未来を気にするタイプだと思ってた。私がそういうタイプだからかしら。何かあればいつでも聞きに来てちょうだい。